パパパーパンパパパパーパンパパパパーパンパパパパーパパパンパンパパパパー。はい、どうもブルーさんです。今日はですね、以前にコーラチャレンジをしたんですけど見事に失敗したので、その特訓を今日はしたいと思います。前回と一緒で息飲みしてゲップを我慢して育毛に効く成分を言っていくっていうチャレンジなんですけど、ちょっといろいろ考えたら前回コーラ、味があるんで今回は味のないやつを探してきました。今日はこれです。強炭酸水。ちょうど特訓にはもってこいやと思うんでこれでチャレンジしていきたいと思います。じゃあスタート。それじゃあいきます。ちょっと特訓がまだ足りないみたいですね。すごいわこれは。もうちょっと特訓してからあれですね、いろんなのにチャレンジして最後の目標はコーラチャレンジを達成するということで挑戦頑張っていくんでよろしくお願いします。それじゃあ